浜田さんのところに入れてるって言うちだけでわからん、うん、あ、そう当たり前よ。だから主婦が金なばるってよう聞いてきょうたもん、うん、それよりもだって母ちゃんに言うてって言ったんよ、うん、ならね黙っとったずっと、うん、母ちゃんの願いがあるんだけど通帳貸して言って借りてね、うん、あの ATM がまだ詐欺の方にあったけど、うん、ったんよ、きっついときに、うん、かなり減っとんよ、うん、母ちゃん ATM 使わんのにねえ、うん、使わんのでうちの母ちゃんもだけどね聞きに行ったわ、うん、家の中入って聞くだけだけど誰かが下ろしてますねって、いやいや別にそれだけ知りたかったけど死を疑ったわ、あんた母ちゃんのお金使うだろうって何の手が取らねえけんの、うちが言うても使うけんさ警察はだからだ、うん、久々に言われたもんか、うん、まあ、こういう時は鶴瓶さんに頼むしかないもん、頼んだわシムまだおったけ、もう20分時間があったけどね、うん、こんな乗るまでに、うん、戦闘を再開します。まだ年金の日じゃない、おろせるお金はあると思うたんよね、うん、買ったものね、おマイナスなのだからしょっちゅう特色を強化の指輪だけ分かんない、またあんたが選ぶとすると私が怒られた、犯人分かろうよ鶴見さんって言ったの、私が分かると思うよ、お金くれお金くれって言うよって母ちゃん、もしかしてすぐ風に行こうから電話かけた、金がなってどういうことね、知らんのいよ、私が知っとるわけない、信仰は急ぐというかね、
通報があるときに私に乗ったと言うのかよ。ああ、そう。私が頑張って金を落とした。で、今手持ちに何もあるんだ。3年しか残ってないけど。あ、ほんまに3年しかなかった。ここで2度かして。お札は何もあるんだって。1000円3つしかないけど。給料入るまでこれで我慢するんじゃないって言ってよって言ったぐらいで、まあ、都合ないみたい死ねえ。これの利用してもいいよ。ね。あ、そう。ほんでお金に困ったら友達に借りりゃええやと思ってくんね。よう貸したわ。あんな。貸したらいかんとは言うといたの。
なれよ。エヴァンゲリオンって1億稼げるっていうね。当てにしませんから。金金言うやつが子供もらって言うけども、みんなだよ。あ、お前やばいな。そう焦るな。遊んであげるからさ。選ばれたニュータイプであるこの僕に勝つことなんてできないんだよ。名乗りぐらいあげたらどうなんだい。ビビっちまったのかい。
まいね。だから負けちまうのさ。アマちゃんなんだよ。ね、あんだけ高いお金入れてあげたのにって。1000円が高いんだってね。じゃあうちも1000円しか入れるのはあるんだ、息子に。息子の子供に。そんなはした金いらんって言われたんだけど。5000円だろ、5000円。なんで5000円なと思ったの。なる小学校の3年とか4年で5000円だけ。胸を切るのこだけ入れないでね、自分だけやったんですね。あんたたちの孫会社はあんまり駅に積もらなかった結果だけどね。変わりますお父ちゃん、うちに泣いてそうだったとは。金がないけど頼むわ。2000ほど渡せる。母ちゃん、母ちゃんに金持ってくる。そうだろ。
休み取らせてくれたの金曜日。明日大変よ多分。明日大変と思う。あんたもらったからね。うん。もう月1回は有給取ってって言うんだから取る当たり前じゃん。いいよタブレットの人とかあったかもと思う。だって選挙終わったってことだよ。うん。名乗りぐらい上げたらどうなんだい。ビビっちまったのかい。戻るのは早いよね。裏翔太県だよ。ねえ。うん。あ、将棋甘いよ。だから会社名なのでしょうかね、ジャニーズ。そうですね。社名の変更でよくあるとか言ってた。はじめの頃マッチがまだ車のレーサーでやってないじゃん。うん。マッチに上がったからね。うん。社長候補。どうせまた解散するで。ジュニアとかついていくとは思うけど、うん、もうダメや。誰がやっても一緒ないんなんかあれ。ジャニーズ今離脱者が多いんじゃん。めちゃめちゃ離脱しようじゃん。ジャニーズ事務所からだけどダンスとかでやるのは募集しおるじゃん、うんうん、ダメです。まだエグザルとかあっち吹いた方がいいんだよ、うん。なんかあれだけ独立していくんや。だからスマップが解散あたりからもう怪しかったよな。あれも多分ジャニーの関連や。スマップもやられとったんだろう思うよ。うん。ひでえわお前。ホモジジイは。いやなんか俺のね昔の知り合いとかはもういいよって。ジャニーズってなんか可愛い感じの男の子ばっかり言うけど絶対ジャニーのジジイあれロリコンのホモやろって思ったけど言いよったけどその通りだったわ。秋元もそうじゃんかや。秋元康もこれを狙っとんじゃけ、うん。まあ秋元の場合はまだあれ女の子に興味あるから普通じゃん。ノンバーじゃん。女の子に興味あるでもそのうちやばいでよ。まあでも高井真美子が奥さんだからね。あれメンバーに手出しとんねんかあいつ今日引き受けたわ。どうやって高井真美子落としたんか知らんけど姉ちゃん、あのデブのおっさんが高井真美子と結婚したわ、うん、誰なんて。あ、でもね、やすしあんたの、あんたも人のこと言えんわ。あんたもデブじゃけってあれ、あの、うん、エロ目じゃけ、うん。戦闘の恐ろしさを教えてやるよ。卵も出なきゃいいと小林の。あの去年のは全部死んだ。あの流しのスタッフ。これどこ2杯小林が高っとる。
多分ドアが開いとったままで、わからん時にドアが開いたままでね、うん、そこ入ったんだろう。じゃけアイスがドロドロなって。戦場ではビビった者が死ぬんだ。覚えておけ。ただし声が出るんだったらもう自分じゃないって終わりだけ。さよならだけど。マジ。我が声でなったら。あんまり手話覚えてるってことか。先に棺桶に入るのはどっちかな？できたよ。明日朝6時だもん。だいぶ席が収まったやん。うがいしたけんね。まあ、薬の効果も出てきたかね。効果出るわけないじゃない。寝るのうがいしたわ。うん、報告します。我が軍は宇宙要塞アクシズの制圧に成功しました。アクシズは滅亡です。戦闘を再開します。焼きにもヤコルスプレーはあるけど、あのクリーンにするやつ、うん、鍋が安いやつやけ、これ電気屋さん通してやってることないおそらく、うん、子会社、子会社のために役立ててくれると嬉しい。どういうつもりかわからんが、俺にとっちゃお前さんも蹴落とす敵だ。
戦闘を中断します。ご指示をお願いします。あ、じゃあ、ない。